はい、こんにちは。日本改革徳澤です。シンテル様、人生に乾杯様、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただき、誠にありがとうございます。ありがたく頂戴して、政治活動を資金させていただきたいと思います。昨日、参院予算委員会で岸田総理、来年度は賃上げが物価に追いつくことができるか、まさに正念場だ。ここに的を絞って経済対策を用意しなければならない。来年も総理やる気なのかよ。と、一同恐怖しておりました。世論です。口だけ総理。ちんたらいやいやメガネ。具体的なこと一切言わない。なんでに、来年も総理やる前提なんだ。来年もやるつもりか。絶望しかない。今年できないことが来年できるわけないだろう。物価抑制は消費税減税で即実行できるが、岸田派は総裁選は圧勝で、無投票再選とか夢見てるようだけど、どうやったら賃上げできるんだろうね、誰か知ってるって、賃上げが物価上昇に勝てなくても岸田は責任取って辞任したりはしない、確実に、来年も来月も、来月も内閣支持率過去最低を記録しますように、落ち続けますように、経済対策を用意しなければならないってスローガンばっかりね、これ。バッターは球をよーく見なければならないと何が違うのか。こういうのですね、石破和法って言わないか。石破もね、石破茂もね、こんなことばっかり言ってるんですよ。こうすべきとか、ああでなければならないとか、具体的なこと何も言えねえの。マイナビ、毎日新聞系ですね、出版。実践就活講座。女性はノーメイクで面接に臨んだらあかんで。基本的なメイク術は抑えよう。まあ、メイクも練習しとけよっていう。フェミ団体メンバー、水野由美さん。読めねえね、これね。これで由美って読める？おかしな名前つけやがってさ。マナーだから化粧をしなさいと説くことは。あなたの素顔はマナー違反で見にくい。あなたは干渉物として美しくいなければならないと言ってるも同然だと私たちは思います。それは多くの人たちの尊厳やアイデンティティを踏みにじる就活産業は、これから働こうとする人たちの立場の弱さにつけ込み、その人たちにとって良いサポートを提供するどころか、真逆のことをしているとみなされても仕方がない振る舞いをしているように思え、私たちは強い怒りを感じています。として、抗議署名集め開始。つまり、面接は、ノーメイクでいけって言いたいのかなこれな。さっぱりわけわかんないですけど、世論です。こいつらはジャージで面接行くのか、ヨレヨレスーツ着てる男になんとも思わないんだったらいいんじゃね。女の化粧は男のヒゲの手入れと同じようなもんだと思ってたんだが、化粧禁止とか言ったらそれも文句言うだろ。化粧一つできないようじゃ落ちこぼれるだけ。自分らだけ好きにすればいいじゃんか。同じような能力なら見た目良い方が採用されるのは当然。勝手にノーメイクで行って面接全滅してればいいじゃん。パヨ仲間の毎日出版も苦笑い。同じパヨでもですね、狂気度の違いでですね、重症パヨと軽症パヨが存在するってことですかね。毎日系をですね、パヨ度が足りないって怒る、この旗迷惑な団体はですね、まあ男女平等原理主義者って言ったらいいのかな。多分男女平等なんて存在しないものを信じてんでしょうね。まるであるものとして。宗教っぽいですね。仏様、神様、信じないとやってられませんもんね、宗教ってね。男女が平たく等しくなるわけねえだろうが、男は出産できないし、染色体の数も違うんだから。あとは女性にない Y 染色体っていうのもあるんだから、平たく等しくなるわけねえだろ。狂ってない人が目指すのはですね、男女平等じゃなくて、男女公平です。平等なんてありえません。等しくない。こういう連中の圧力でですね、女子高生の制服がズボンになっちゃったりさ、ジェンダーレストイレとやらができちゃったりするんでしょうね。おっかねおっかね。パヨの特徴なんですけど、私らが言う綺麗事を、お前らが実現しろってこんなんばっかです。自分が言う綺麗事をですね、自分で実行して、自分らだけノーメイクで面接受ければいいじゃんね。人に強要せずにね。人に強要したり、抗議したりするからうざがられるね。こいつらがおかしな妄想を恥ずかしくもなく公表する思想信条の自由は保障されてるんですね。我々がこいつらみたいなのですね。うわ、頭おかしい。こうは、関わりたくないって、思ってですね。それを言うことも自由ですね。59歳以下の過半数が
テレビは見ない。内訳はテレビ持ってない3割強。あるけどモニターとして使ってる2割強。あるけどそれでネット見てるっていう話ですね。テレビとネットの年代別視聴時間、調査2022年。リアルタイムと録画視聴を合わせたテレビ時間とネット時間、の比較です。10代 52.9 対、192.0。これ、前者がテレビ、後者がネットですね。4倍近いですね、ネットの方がね。20代がこんな感じ。30代こんな感じ。60代のテレビが244分って、あれ ?6 時間ってことね。驚いちゃうね、これ。10代がテレビとネットともに少ないのはですね、まあ、勉学に励んでて、そんなもん見てる、暇ないんでしょうね。テレビ時間は20代から60代にかけて一貫して右肩上がりと。つまり、年取れば取るほどテレビが増える。ネットの時間は20代から60代一貫して右肩下がり。つまりですね、20代、勉学で忙しい10代除いて、20代から60代は、まあ、年が行くほどネット時間が減る。にしてもですね、60代、1日平均して6時間以上テレビ見てる。びっくりしちゃいますね、これ。私の動画ご覧になってるですね、エリート高齢者さんたちは、そんなに見てないじゃないですか。テレビ全然見てないって思ういるでしょう。したらね、平均を押し上げる。平均を6時間にしてしまうヘビーユーザーが存在するんでしょうね。朝起きたらなんとなくテレビつけて、寝るまでずーっと見てるようなね。そういった人にとってはもはやね、生命維持装置みたいな存在になってるんでしょうね、テレビがね。現在の50代が60代になった時に、急にテレビを乱すかっていうと、そんなことないですね。そうなった時はですね、中高年のテレビ離れになって、騒ぐんでしょうね。とうとう中高年まで見にくくなっちゃったんです。初めからテレビ見ない人らが中高年になるだけなの。離れるも何もないのにね。テレビ垂れ流しの食堂ですね。テレビ見てんの高齢者ばっかしですよ。私らぐらいから下の人らはですね、スマホいじってます。そういうとこでも。テレビ見ないで。TBS 過重ドラマ、火曜日10時。マイセカンドアオホル大爆死、同枠ワースト視聴率を記録。クリスマスに向け話を盛り上げていくフジテレビの新ドラマ、ワンデイセイヤの河原さんの第4話視聴率が 5.6% で、クリスマスまで持つのか。業界内で話題に。フジの月9枠で、これはあまりにもひどい。二宮和也と中谷美紀、大沢たかおのトリプル主演に加え、江口洋介、佐藤浩市まで揃えたのになぜ。平均年齢高くない？これ、全員二宮が最少年ぐらい、二宮が最少年ぐらいで平均年齢高くない？これ恋愛ドラマだったら20代の役者さん出さないとダメじゃないの？これ松潤のどうする家康も爆死してるし、もうジャニーズがダメなんでは。だって、いや、今時ね、大河も月9も過重もないんじゃないの？テレビ自体が見られてないならね。59歳以下の過半数がテレビ見てない現実を理解してですね、60歳以上が喜ぶ番組作れよ。したら、もっともっと中毒してくれんだからさ、定年から始まる恋とか、初孫奮闘記とか、高年期無双とか、そういう番組作れよっていう、ドラマ。テレビ局の多くがジャニタレを起用する理由の一つに手厚い接待があるんだって。文春記事なんですけども、2014年ハワイで嵐結成15周年コンサートがあり、テレビ局員が招待されたビジネスクラスを用意してもらい、現地の豪華ホテルと合わせて、一人100万円はくだらない接待を受け、費用は全額ジャニーズ持ちと、取材に答えたテレビ局は、すべてその接待を受けていた。民放全局って書いてあったから、NHK は回答しにかったのかな。まあ、あるんじゃないですかね。タレントを使ってもらうために、金も女も事務所から提供されてる噂だし、ジャニーズだけじゃないし、こういうのやってるね。隠すから良くないですね。この役は何円で買いました。売れないグラドルとの旅行もつけましたって、大威張りで公表したらと。そしてそれを競えばいいんじゃねえの？うちの事務所の方が気前がいい。そんなんで今更驚かねえからね。
今日の単身です。増税政権、漫画家やクリエイターを複数年にわたって支援する基金創設を表明。役員が関わった途端につまんなくなるんだからやめろと評判に。優れた漫画なら支援戦でも勝手に売れるし、我々は面白い漫画を見逃さないんだから、なんかあの漫画をですね、かえって衰退させるような嫌な予感がする。どうせ文化庁の天下りなんでしょっていう話、余計な口出しさしてつまんねえくすんじゃないの。川口鋳物工業協同組合、あいつらは自国ではもっとひどい環境で暮らしている。そして部屋面積が1人当たり3平米しかない、川口技能実習生研修センターを建ててしまう。3平米って、畳2枚が 3.3 平米です。畳2枚より、狭いとこに1人押し込めて、寝るだけだね、これね。技能実習生運用要項で、要領で1人当たり 4.5 平米って基準が決まってしまい、困った組合、新藤義孝経済再生担当大臣に合計400万円の寄付をしてですね、厚労省、法務省の官僚に働きかけしてもらう。これはあの、新藤さんの議員の部屋に、呼びつけて、話してもらったんで。あら不思議。共用スペース含め、一人当たり 4.5 平米になればいいと。廊下も何も含めちゃうっていう、ことになりました。あら不思議。不思議だな。実習制度は奴隷制度ですよ。これこのように、あの、汚い連中が運用してんですよ。何十年か経ったら、訴えられんの不可避ですね。で、この頃、その頃はこいつらはいなくて、責任取らないと。新藤大臣も65歳ですから、まあ3、40年経ったらいないでしょ。11月19日、池袋で実習制度廃止でもやります。来てね、国の恥だから。これはね、あの、日本人にひどい目に遭わされたっつって、恨むよ。で、恨んで帰国して言うからね。前から狂ってる朝日新聞の狂気度が加速。エビデンスという道具を使って、他者を叩きたいという暗い欲望が蔓延している。これあのエビデンスで叩かれまくって頭おかしくなっちゃったんですかね、朝日ね。さすが普段エビデンスなしで仕事をしている朝日新聞であると大好評を博しました。エビデンス否定とかエビデンス軽視とかってとてもとても報道機関の言うことではないんですけど、まあ朝日新聞は報道機関とは違う何かですもんね。叩かれる根拠があるからあの叩かれるんじゃないの。根拠や証拠があっても非難すんなってことですかね。エビデンスでもってぶちのめされまくった朝日新聞が発狂したと見るべきか。エビデンスを否定すんなら証拠なしの難癖言いがかりも OK にならない。証拠があっても叩くなってなったら証拠なくても言いがかりつけていいってことにならない。物証ゼロで世界を騙した慰安婦捏造が忘れられないんですかね。あれはパヨ的に大成功でしたもんね。札幌アイヌ協会の田原副会長、会の金を300万ばかしちょろまかした疑惑で会から刑事告発されました。真相は不明であります。自称パキスタンのハッカー集団が日本企業にサイバー攻撃を開始したと発表。理由はですね、イスラエルのシステムを使っているため。何言ってんだこいつら、頭おかしいなと話題になっていました。どこがどうイスラエル のシステムなの。それ言うなら、ネット自体だってアメリカのあの軍事技術からの発展でしょう。あとあのアメリカのたった一つの会社が世界中のドメイン管理してるしね。なんでなのっていう。そうやってね、あのイスラム以外を全員敵にしてればいいよって。イスラム教徒が考える平和って世界中がイスラム教徒になることなんだって。まるで中華思想と似てますね。イスラム以外は敵だっていうこいつらのスタンス、随分損してんじゃねえのかな、思いますけれども、まあ、あの、宗教批判はやめといて、つべ的に厳しいからね。でもここがおかしいっていうとこは、おかしいって言わないとは、ね、なんかね、世界中がイスラムになることが平和。なんだって。おかしいよね。他のね、宗教認めないってことで、そんなんだからあちこちでトラブル起こしてんじゃねえのかな、思いますよ、私は。というわけで、19日デモ、12月29日懇親会を今んとこ予定しております。皆様よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。